ミルクラボープラス。山中重太郎です。吉田俊太です。塩崎大地です。園俊太です。どうも、こんにちは、ミルクです。はい、2020年12月の1日から2021年3月の31日までね、チャンネル登録者7万人を目指してね、強化期間を設けておりました。はい、まあ、いろいろやらせていただきました。はい、そうですね、まあ、例えばですけど、まあ、生配信、そうですね、3時間ぐらいしたしね。3時間結構長かったですね。毎日ダイアリーとかね、はいはいはい、みんなが上げたり、あれもね、サンドサンチェ撮ったりだとか、ああそうだ、やったね、編集したりだとかします。編集もね、やってくれたしね、まあ、キュー太郎さんコラボさせていただいたり、はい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 、まあ、いろいろやらせていただきました。いろいろね、2021年3月31日時点のチャンネル登録者は5万1781人ということで、え、惜しい。惜しくない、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 惜しくないのよ。あといくつだ。ほんと、あと18,319人必要なのよ。どれぐらい、東京ドームぐらい、東京ドームは5万人だから。5万人か。まあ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 、でもマジか。でも増えてはいるのよ。まあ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 、強化期間を設けてから1万3000人は増えてるわけ。おお、だからまあまあ増えて、それはありがたいこと。それはそうですね、ありがたいです。ありがとうございます。うわー、悔しい、マジか。なんかなんだろうな、惜しくもなんともないからそうだね。あ、しゅんちゃんもうちょっとこっち来てもらっていいですか。そうだね、まあまあ、あとものすごい髪の毛変な形になって。いやもういいよ、髪の毛なんかもうマジでまあ今後ね、強化期間は終了したんですけど、まあこれからいろんなこうものをね、まあ今見てくれてる皆さんにも楽しいものを届けていきたいというところで、なんかやっていきたいこととか、やりたいことね。何やりたい、ね、ロケとかさ。ロケいいね、ロケ好きだわ。なんかドライブトークとかさ。そうだね、めちゃくちゃやりたいこといっぱいあるのよ、うん、まあ言っちゃうとあれだけど、1個ぐらい教えてる。うわー、考えてないじゃん、考えてないじゃん、ちゃんと言わないと。いやでもまあなんかそれこそ大きな企画をやりたいですね、うん、曖昧だね。いやなんか、いやなんかこうドーンっていくような、なんかちょっと大きなね、うんうん、ものすごくマネーをかけた、はいはいはい、すごい企画をなるほど、ね、やりたいなと思う。別に英語にしたとて別にかもされてないお金っていうことは塩崎さん自腹でね、いややりたいなと思います。いやです、はい、あとあの1万円企画とかね、はいはいはい、食べきるやつが多いみたいな、定番のね、定番のやつがもね、今後ねいろいろやっていけたらいいなっていう、もしコラボもね、はい、これからたくさんやっていけたらなとは思っておりますので、はい、はい、ということで見ていただければなというふうに思います。はいはい、ということで、まあ忘れてはいないんですけれども、あの罰ゲームを用意しましたね、一応ね。はい、そうね。なんだろうな、別に全然受けて構わないというか、この結果だったら。そうだね、そりゃそうだし。しかもあの時に、はい、ね、やろうって言ったのが、はいはいはい、1週間剥離生活。あとあれでしょ、できてないでしょ。あの、そう、できてないですね。あれで1週間生活するっていう。うん、まあ、ちょっときついけど、うん、でもなんかさ、動画で伝わらんしね。でもさ、1万9000人足りなかったよ。いや、そうだよ。だとしたらもうちょいやった方がいいかなと思う、俺はね。僕はもともとね、足りなかった分をあの池崎さんのジャスティスみたいな感じでやっていこうと思ったんですけど、1万9000回は死ぬ人が死ぬから。でもそれぐらいね、体を張っていきたいですね。そうですね、まあちょっとだからここは考えてるんで、まあ少し待っていただければなというふうに思います。罰ゲームコメントしてください。あ、いいね、うん、いいね、すごいね。そこだけは渡したくない。そっからいいの探そうよ。まあでもそれいいかもしれない。あんまりグッド数多かったらもうそれになっちゃうから、正直。そうだね、あーこわ、お願いします、お願いします。うわ、これからの配信についてなんですけれども、4月以降もこれまで通り動画の配信は続けていきたいと思っております。はい、なんかいろいろやってほしいことなどあったらコメントお願いします。お願いします。ということで、目標ならずだったんですけれども、これからも楽しくね、頑張っていきたいと思いますので、はい、応援よろしくお願いします。お願いします。ということで、まあ、ここにいない隼人君がね、はい、あの V をちょっと撮ってくれてるみたいなんで、隼人、はい、さん、よろしくお願いします。どうぞ。どうも皆様、こんにちは、こんばんは、おはようございます、佐野隼人でございます。僕たちミルクね、3月31日までに、YouTube のチャンネル登録者数、7万人を目指しておりました。その結果報告でございます。結果、もう知ってる方も多いと思いますけれども、現在のチャンネル登録者数5万人ちょいです。さーなこと、なんて言ったらいいか分かんないんですけれども、まずはあの登録してくれた人ありがとうございます。まあ1万人ちょいかな、まあ
まあ、1.5 万人ちょっと待って2万人ぐらいの方がこの強化期間の間にチャンネル登録をしてくださって、それはまずすごく嬉しく思います。いやーちょっと行かなかったですね。正直言うとマジで行くと思ってました。うん、まあ3月の半ば過ぎたあたりからあちょっと俺やべえかもと思ったんだけど、正直ね7万人目指しますって言ってる時はねいけんじゃねえかなって思ったんですけどね、やっぱ難しい世界ですねこの世界っていうのは。はい、まあでもちょっとここで僕らは諦めたわけじゃありませんし、ここで終了っていうわけでもありません。はい、まずは約束を守らなくてというか、まあ、目標を到達してなくて皆さんにもごめんなさいですし、何ですか、僕らにもごめんなさい、ちょっとよくわかんないんですけれども、約束を守れる男になります。まだ出せてないコンテンツもたくさんあるわけですよ。考えてることもたくさんあるわけでして、ぜひこれからもミルクのチャンネルをよろしくお願いします。バイバイ。